どっちが本物どっちが偽物ですか、思った瞬間に、あ、全く違う、別物やっていう、正規店とか定価で買われるのがいいかなと思います。はい、本日はですね、こちらレイバンの本物と偽物がありますので比較していきたいなと思います。ということで、これパッと見た感じでどっちが偽物か本物か分かる？正直僕は分かるんですよ。分かりますよね。今いろいろ触ってるから分かってくるかなと思うんですけども、はい、まあ、まず皆さん見ていただきましょう。形としてはウェイファーラーという、まあ、一番レイバンの中でも定番のモデルになっております。で、レイバンというとこの横にね、あのロゴが入ってると思うんですけど、これもね両方とも同様に入っておりまして、片方は僕の私物、もう片方は視聴者さんが間違えてというか騙されて購入させられたんで、お借りしてるという状態になってるんですけど、これパッと見た時にレンズの色が違うからどっちが本物偽物っていう区別もまあできんことはないと思うんやけど、正解で言うとどっちが本物どっちが偽物ですか？偽物、本物。なるほど、はい、じゃあ一回本物つけてみますね。本物はこんな感じのサングラスですね。これベイファーラってよく見るやつで、偽物の方はこれ初めてかけるけど、どうなの、違いってあるんかな、見てる感じ。多分かけた感じは分からんよね。そんなに違いない、うん、で一回かけてみましょうか、はい、まず本物の方から、はい、よく見たらあの危ないデカみたいな感じだな。そうですね、人がかけた生身、まあ、合ってるかどうか分からんけど、そうですね。じゃあそのまま、はい、偽物の方かけてもらって、はい、持った瞬間からおもちゃです、ね、もうね、そうなんだよ。けど多分かけてる感じは見ていただいてる方は分からんのちゃうかな、ね、でもつけた後見え方はどう？見え方は結構これ暗ない？暗いというか、多分あの、はい、右目と左目がもうバラバラにいってるからめっちゃ良いと思う。確かにこう透き通って見えないというか、うんうん、例えば奥に電信柱あるとするやん、はい、でこの裸眼で見た時はこうやってまっすぐあんねんけど、つけるとちょっとずれるんやんな多分、うん、ちょっとね、なんか思い出してほしいんだけど、小学校の時になんか緑と赤の 3D のやつね、なんか 3D メガネねあったじゃないですか、はいはい、あれにちょっと近い感じの感覚があるんです。これつけてたら相当目悪なるよな、うんうんうん、かもしくはめっちゃ気持ち悪なるか、はい、ケースとかも見てもらいたいなとは思うんですけどもね、一般的にはロゴの表記であったりだとか、あとサングラスの継ぎ目とか、こういうケースとか、あとは保証書とか、そういうところが偽物や本物やって違いって言われたりするんですけど、まあ正直言うっていうのはロゴとかってあんま俺からしたら関係ない気ですねんか、うん、で例えばさっきこうやって見ていただいたこのテンプル部分、横の部分のテンプルって言うんやけど、このテンプル部分のロゴが偽物の方はちょっと後ろに行ってるよねと、こう後ろ側に後頭部寄りに行ってるよねと、本物の方がより前に行ってるよねとかっていうのも別に言えんことはないと思うんやけど、それって場所変えたらいいだけやん、うん、そういたちごっこやからさ、うん、あそうなんや、じゃあ偽物作ってる人からしたらさ、じゃあもうちょっと前にしたらわからんくなるやんとかもあるし、まあレイバンのロゴとかもな、こうよーく見たら違うとかっていうのもあったりするんやけど、うんね、そんなことせんでも持った瞬間ちゃうやんもう、うん、だからこんなとこ見んでもこう持った瞬間に、あ全く違う別物やっていう感じで思うかなと思います。でじゃあどうやって見分けていくのっていうところをね、今からお伝えしていこうかなと思うんですが、まず一番最初っていうのは、これを言うと元も子もないけど安い、もう値段が安いと思う、あ疑ってください。これ視聴者さんで購入されたみたいなんですけど、買ったのが確か5000円ぐらい。ああ安いね、うん、あのよく Facebook 広告とかインスタ広告で安く買えます、なんと 85% オフみたいなのあるやん、うんうん、あれで買ったみたい。あなるほど、もうそんなんも絶対買わんといてくださいね。で、まあ、とにかく安いってところなんだけど、安い以外にもいろいろあってですね、例えばこれまあ素材がまあ実は違うんですよね、うんうん、で素材が違うんですけど、まあ、これを触った瞬間素材が違うかどうかってあんまり分からへんけど、多分分かりやすいところで言うと重さが違うっていうか、うん、重さが全然違うよね、うん、もうおもちゃみたいな、ほんまプラスチックな感じだな、パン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 言ってるような、うん、まあ素材が実は違いますよと。基本的にこういう高いのっていうのは全部が全部じゃないんやけども、やっぱり形が複雑やったりとか、その大量生産しにくくなってるんやけど、はい、もうこれとか見てみよう、もう多分何千個とかあの肩に樹脂入れて、うん、パンパンパン抜いていくとか、そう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 、作ってるだけなんやろなっていう感じなんで、まあ素材がまず違いますよと。でもうちょっと例えば見ていくと、長板と呼ばれるこのね、メガネとテンプルをつなげるネジの部分ですね、これ長板って言うんですけど、あの蝶々の蝶にあの板って書くんですけど、はい、それの形ちょっと見てもらっていい？長板ってな、これネジやねん、これこの金具の話してるね、ここな、それをネジで止めてんのよ、うんうんうん、でこう金具がこう噛み合ってるの分かる、はい、それが偽物の方は少ないの、確かに。で本物の方は7枚かなんかやねん、ガチンって。そうやね、2対1なのか3対4なのかみたいな感じやね。そうそうそうって考えた時に、
ネジが 2-1 で挟まってるものより3-4で挟まってるものの方がよりそれは強度あるやんか、はい、まあ、単純にそういうところで違うよねっていうことなんやけど、これはな偽物に限らず安いサングラスとかになってくると比較的それが少なかったです。あのファスト系の安いメガネとかはもともとそういう作りになったりするから、はい、なるほど、構造が難しくないっていう言い方なのかな。そうそうそう、でまあプラス値段もそんなに、やっぱり部品も噛み合わせが多くなればなるほど高くなってくるとかもあるから、うん、でそういうところがあると。なるほど。でそれが何に影響するかというと、こうかけた時のこの横の幅広がり方に影響してて、例えば顔俺細いからまあええんやけど、ちょっと丸い顔の人ってこう横に広がるわけやん、サングラスがさ、うん、はい、その時にこの長板に負担がかかってくるわけよ絶対に。うん、でこの長板に負担かかった時にやっぱり壊れやすいとかパキッていきやすい。それが例えば3対4の方がちょっとこう強度がありますよ、強度があるよとか、うん、でまあそれはレイバンがこれは 3-4 にしてるんやけど、全部が全部 3-4 ってわけじゃない、はい、別に 3-2-3 とかでも全然問題ない、うん、けど 1-2 とかっていうのはちょっと少なすぎる。なるほど。あのよく高速道路で売っている1000円とかのサングラスは大体そんな感じ、うん、はい、ファッショングラスですね。そうで、あんなはこう胸にかけとって高橋尚子の真似して投げたりする先輩おったけど、俺らの高校、ね、あの小学校時代 ね、うん、ほんなテンプル壊れとったんやバキッて言ってあサングラス壊れたって言ってたんやんか。あれはやっぱり長板が少ないから壊れやすいよね、うん、パキッと。なるほど。で2つ目っていうところが、これ鎧っていうんやけど、前の部分の金具ですよね。これって実はデザインでもあるんやけども、うん、要は留め具でもあんねんか、はい、この長板部分の分かりやすく言うと透明でちょっと見てもらおうか。サングラスってね、よく見てもらうとこの透明の部分やったら分かりやすいんですけど、中にねこういう金具が入ってるんですね。でこれによって形状を覚えさせてるというか、形状を固定させてる、この長板が噛み合わせてるとかあると思うんですけど、この噛み合わせがこの前のところまでね来るんですよ。でこの前のところまで来てここに金具が出てるっていう状態になるんですけど、まあ、このサングラスに関してはそういうデザインにはしてませんけども、要は、中まで入ってるよと、この金具が中まで入ってるよっていうことでより、強度が出てくるとかなるんですけども、うん、こういう別に偽物に限らず安いサングラスっていうのはこれ実はデザインやね。そうやね、全く通ってないね。これ見てもらったら分かりますかね。ここのこれ偽物のサングラスなんですけど、ここの、長板の部分ありますよね。ここの長板の部分っていうのがこうやってパーって見た時にここで来てるから、ここに来やなあかんのにちょっと横にずれてんの分かりますかね。ここに来てて、でもこっちはこれからほんまはこのまままっすぐ行かなかんのにちょっと横にずれてるっていうね、ここじゃなくてこっちに行かなかんのにこの横にずれてる。だからこれはただのお飾りというか、これ鎧っていうんですけど、これはお飾りになってるので、これをデザインでつけるつけへんっていうのはね、で俺の場合はつけてないね。そういう、なるほど、まあ、よりシンプルになるかなっていう、はい、でも役目としてはちゃんと貫通はしてるっていう、うんうんうん、まあ、貫通して前で止めとくのか、そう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 、それとも貫通させて中で止めとくのか、そうそうそう、そういう風にして分けると、だから要は手間がかかってんのよこういうところで、はい、うんうんうん、サングラスさんがどこに手間かかってんのって言うけど、やっぱこういう負担のかかるところ、うん、特にこう開けたり閉じたりってよくするわけやんか、うん、でこういうところに負担をまあかけるからどうしてもコストは高くなってくると、はい、ではね次ネジなんですけどね、ネジはね本物の方がレイバンの場合はマイナス、偽物の方はプラスとなってるんですが、はいはい、これ国内って逆やねんな。確かそうですね、日本やったらプラスドライバーになってて、うん、海外の方はマイナスドライバーが基本は正しい、はい、まあ、たまには国内でも、プラスドライバー使ってるメーカーもあるけど、マイナスですか、あマイナスね、うん、使ってるとこもあるけど、なんでじゃあ日本はそこまで配慮してるかっていうと、マイナスドライバーであろうがプラスドライバーであろうがプラスネジやったら触れるよと、はい、けどマイナスドライバーにされるとマイナスドライバーではいじれるけどプラスドライバーでいじれないっていう、その日本人の配慮が、日本は基本的にプラスドライバーで作ってるけど、うん、まあ、海外はマイナスと。まあレイバンはね、もともとは日本で作ってたりする時もあったんですけど、今はねこうやってメイドインイタリーって書いたりしてます。イタリアなんですね、うん、でもともとアメリカやけどイタリアが買収したとかいう、そういう歴史的な話があるけど、まあ、それは好きな人調べてください。そういうのがあるので、まあ、海外生産で作られてるのでマイナスドライバーになってたりしますよ。そうそうそう、ネジがそうなってますよと。ちなみにね話変わるけどね、ここのレンズ、グリーンブラックっていうこの緑に見えるレンズあるじゃないですか。これはね実はね日本の某メーカーがね作ったレンズになってて、もしかしてサバエの、そうなんですよ、僕らのこれ依頼してるところが作ったレンズになってるらしいです。今はもう違うメーカーで作ってるらしいけど、はい、まあ、そんなあの福井県でもともとは作ってたっていうのもねあったりするんですけど、そんな感じと。で次はレンズ、はい、レイバンはなんかガラスとかも言ったりするんですけど、はい、ウェイファーラーに関してはこれガラスじゃないのよ今。うーん、ティアドロップのこうメヨンってなってるやつ、俺ちょっと家にあるけども、はい、あれはガラスね、うんうん、なるほど。もともとはガラスで始まってんけども、はい、やっぱガラスにすると危ないの。うん、もしバレたりとかした時に目入ったらもう失明するから、うん、まあ、ガラスかガラスじゃないかっていう言い方もするのあんねん。はい、偽物はガラスじゃないとかって言ったりする、見分け方するとか言ってる人見てんけど、それは
あながち、まあ、間違ってるというか、うん、昔はそうやったかもしれんけど、そうそうそう、もうほんまや大昔だそうかもしれんけど、うん、もう最近はそんなあの危なすぎるから、うん、まあ、もちろん強度も多少はやってんねんけども、うんうん、それよりも重たさもあるし、やっぱガラスにすると、確かにそうですね、っていうところで、まあ、基本的にはあの、まあ、こういう光学レンズっていうか、まあ、プラスチック、素材としてはプラスチックとかで使われてるのが多いということなんで、うんうんうん、レンズが特別こうやって見て違い分かるかっていうと多分あんまり分からんと思う、それ分かるぐらいやったら多分フレーム分かる、ああそうですね、うん、フレームも全然ちゃうもん、うん、すぐ分かった、うん、でまあ、そういうところでね見てもらうのがいいかなと思うし、まあ、あと分かりやすいので言ったら、まあ、こういうここは確かにねケースはその通りやなと思います。ケースはねほんまに本物と偽物全然違うくて、これ上が偽物で色がシルバーやから偽物とかで言うわけじゃなくて、もう革の素材が違うので、本物の方はねこんな感じのなんていうの、こう脂肪感のあるというか素材で、もうこれはいかにもなんか型押ししてるね、均等にこうあの模様が入ってるような感じになってるっていうのも全く違いますね。本物の方っていうのは確かこの2種類しかなかったはずやね、あカラー違いで、茶色はよく見るよね、うん、で選べる店もあると思うんやけど、なるほど、俺は選んでんけど、うん、まあ、このブラウンにしますかそれとも、ブラックにしますかっていうことなんで、ただあの色が違うだけで革の素材的には同じです。こうやって脂肪感があるような感じっていうのが、もうこれは本物の、ケースになってるんで、ケースなんかもちょっと高いと思う原価が、うん、だから真似できんと思う、そうですね、ケースで見分けるっていうのも一つの手になってくるんじゃないかなと思います、うん、まあ保証書とかロゴとかに関してはどうにでもできるから、うん、しかもコスト安くできるから、そうですね、それに関してはあんまりそこ見分けるところじゃないかな、印刷とかやからね、うん、大量生産しちゃえば結構コスト下げれるから、確かに、でもこのケースってやっぱりコスト高いやん、うん、大量生産してもさ、うん、やっぱこれは合皮やけど、うん、これやったらもし合皮本革っぽい感じにもなってるから、ここまでクオリティ上げようと思うとちょっと、うん、難しいですね、難しいよねってなってくるので、うん、まあ、以上の、ね、見分け方がいいかなと思います。まず一つっていうのは値段ですね。値段がとにかく安いという段階でいかない。そもそもレイバン自体が、まあ、要はそんなにめっちゃくちゃ10万も20万もするようなサングラスじゃないやんか、うん、そうですね、だからもし購入されるんであれば正規店とか定価で買われるのがいいかなと思います、はい、それをしないとどうなるかというと、やっぱり危ない、目が悪くなったり、うん、どんどんこう視力が落ちていく可能性って非常に高いんで、あんまり安物はかけない方がいいと、はい、いうことで、2つ目っていうのが素材感。もう素材がいかにもこの光り方とかも全然違くて、うん、普通のサングラスっていうのはこういうアセテートっていう素材に、うん、シリコンの樹脂を吹いて光沢感を出すね、はい、だから例えばこう今とかやったらあの殺菌とかでアルコールしたついでに、あ菌あるから取っとこうってやるやん、あれアルコールしたらあかんの、シリコンでしかにコーティングしてるから、アルコールするとこれ俺見てみ、アルコールした後やから傷だらけになってんね、確かに、なんか傷だらけやな、そういうことなんですね、そう、傷痛ないからきれいにしとこうっていうと、せっかくシリコンが剥がれちゃうから、そういうのどうするんかっていうと、大体ケースとかに入ってると思うんやけど、こういう付属のクロスあるやん、これって実はシリコンちょっと含まれてんのよ、でこういうので拭いてあげるやん、なるほど、それでも汚れ取れへん時は水洗い、あ水洗い言うよね、うん、メガネもよう言うもんね、水洗いしたらいいってね、水洗いして油を取っていくというのが正しいやり方、うん、はい、まあ、それはまだジャパンメディアの方でちょっと取ろうかなと思ってるんですけど、はい、そういう手入れの仕方もあるということなんで、絶対アルコールはしないようにしてくださいという注意喚起と、次がネジですね。レイバンの場合で言うと本来はマイナスネジが正しいで、プラスになってくると偽物の恐れありということなんですが、まあ、ここもレイバンの生産地が変わるとまた変わってくる、うん、もし日本で作るってなってきたら、日本はマイナスネジになってるから、プラスあプラスかプラスネジになってるから、マイナスじゃなくなってくるっていうのもあるので、まあ、今の段階ではそういう見分け方ができる、だからメイドインイタリーの段階ではそれができるけど、うん、もし国内でネジだけ作るってなってくるとプラスネジの可能性が出てくる、そうですね、なんで、まあ、その辺はあの、まあ、一応見分けにはなるけどそんなに重要ではないかもしれないという感じですね、うん、レンズもね言われたりするんですけど、まあ、レンズに関してはちょっとこの辺は微妙やから、一番違いが分かるのはかけた方が分かる、うん、かけた時に目の前に見える、こういう棒があるじゃないですか、でこれかけた時にずれたらもうアウト、もう全然違うって感じなんで、検査も何もされてないというようになりますので、ね、気をつけてほしいなと思います。で、その長板のところの違いとかもさっきもちらっと話したんですけど、長板の違いでもね、最後そのネジで綺麗に止めるっていうのもあったりして、僕ら作ってるやつのなんかって言ったらね2対1で作ってるんですよ。だから偽物と同じ規格なんですけども、そのネジ自体に樹脂を入れてね、な、うん、そうなんです、だから取れにくいというか、そのより強度が出るというか、緩まってこないような感じになってるので、2対1でもカバーできてるとかっていうのもあったりするので、全部が全部、これっていうのはないんですけど、まあ、見分ける一つの基準としては、うん、あのレイバンの規格っていうのはこういうものになってるから、はい、それからそれるっていうのはおそらく偽物ですよねというところになってくるんじゃないかなと、
と思います。まあ、なので、巷でよく言われているロゴの、ちょっとフォントが違うとか表記が違うとかっていうのもそうなんですけど、そこはあんまり当てにならんかなというふうに、はい、まあ、今後どんどんアップデートされたらもう終わりなんで、うん、ただ今日言ったところでのアップデートしようがない、うん、そのネジのところにしようが、インジェクションにしようが、そのケースの高級感にしようが、はい、これ変えちゃうと、もうそうやったら売り値も高くなっちゃうから、うん、まあ利益出ないと思うので、まあそういう風にしてね、偽物判断していただければなと思います。ということで本日はですね、レイバンの偽物についてお話ししてみたいというところになってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。